なって。またごめん。またごめんね、急遽。いや、むしろ聞きて。はい、どうも、シャズナオです。シーです。ダーマです。おとき。はい、マジで本当に死ぬかと思った。死ぬかと思った。聞かせてください。いや、ま、いや、俺本当に命救ったよ。そうだね。いやー、マジで、いや、神プレイだった、自分で言うけど。状況からね、はい、説明すると、はい、帰りにちょっとあの、お仕事の撮影で、はい、あの、ちょっと遠くに行ってたんです。はい、で、今日俺が編集あったから、いつも運転で行くんですけど、うん、あのタクシーを使って、2班に分かれて今日行ってました。スタッフさんもいたからね。うん、で、帰りももちろん呼んで、はい、向こうから帰ろうとしたんだけど、やっぱその地方の運転手さんって、やっぱこう、ご高齢の方が多いわけです。そうだね。で、東京でっていうのもちょっと申し訳ないんだけど、うん、まあ、いつもごめんなさいって言って、こう、丁寧な感じで、うん、まあ、道だったりとかも教えながら帰るんだけど、はい、まあ、今日の人が、まあ、たまたまちょっとナビ使ったことないって方だったんで、うん、いやもうちょっと心配だなと思ってたの。まあそうだよね、うんうん、で、なんかわかんないけど2台いたじゃん、うんうん、俺が後ろ乗った方がいいと思ったのよ、その時点で。あー、こんな言い方していいかわかんないけど、うん、ちょっと危なそうな方に乗ったのよ、俺。案内した方がいい方に乗ったのよ、うん、そうだね。だ、ご自身がブレーキになるっていう、そういう、そうそうそう、まあ良かったのか悪かったのかわかんないけど、国道にね、こう路地がバッて出て、うん、はい、逆走しだして、そう、いや、だから後ろだったじゃん、俺らも。そう、俺ちょうどその時、あの動画のチェックしてて、うん、気づかなかったんだけど、そう、ここの2人とこの2人が違うタクシー乗ってたの。俺ちなみにずっと前見てたんだけど、ありえない景色すぎて、もう俺声出なかったもんね。パッて前見たら車来てる。え、怖っ。正面に。そう。え、怖っ。そう、だからこの動画はもう、あの、帰り道死にかけた動画です。そう。いや、本当にヤバかった。マジでヤバかった。いや、マジでヤバかった。2車線あって片方を逆走しちゃったって。そう、正面に国道がこう走ってる状態で、うん、こっちから曲がって奥の向こう側のレーンに入ろうとした。そうなんだよね、奥まで行かないといけない、うん、なんだけど、ナビ初めてだったんだろうね、うん、だから線、国道の線ってピッて出るじゃん、ナビって、うん、ちっちゃいと、だから奥行きが分かんなくて、多分手前のレーンに入っちゃって、もう明らかに目の前から車来てんのよ。うん、運転手さんテンパってっから、ままアクセル踏んでる。なんで？怖っ。ガチって固まってっから、そのまま行くの。そう、体動かないんだもん。いや、だからね、もう進んでて、うん、で、まあ、たまたま向こうの車をなんか察して、うん、ちょっとスピード落としてくれたから、でもう急いで状況説明して、まず止まってくださいって言って、そのままで進もうとしてたから、まず一回止まってくださいって言って、で、俺がもうテンパっちゃってたから、運転手さんが、うん、で、あの、もうライトを俺がこうやってピタッとやって、うん、あのパッシング状態にして、うん、ハイビームの状態にして、クラクション3回ぐらいパッと鳴らして、一、うん、回落ち着いて、そのまま下がって元の道に戻ってくださいって言って、一、うん、回止めて、で、向こうの車が来てないことを確認して、下がってから戻ったっていう状況。そう、後ろの俺とスタッフさんとで、だから俺が助手席にいたんだけど、前から2台とか3台ぐらい車が思いっきりガーッ来てる。それでも、へへって言ってんの、運転手さん。で、それでもう、止まってください止まってくださいっつって、もうパーンやって、ほんとそのさっき通りでパシーンってライトつけて、もうバララララララッつって、後ろ下がってください後ろ下がってくださいって言ったのに、へへしか言わない、運転手。だから俺もだから、焦って言っちゃうとあれだから、うん、一応冷静に。そうね。いや、ほんとに自分で言うけど、あれすごかった。いや、一回止まってください。一回止まってください。だほよくそこで冷静に対処できたわ。あの状況で、こいつ敬語忘れなかったからね。いや、それは偉い。そう。逆走してます。逆走してます。下がってください。止まってください。つって。国道だったから、車の通り結構多いスピードもあったから。いや、だから、ほんとに向こうの正面にいた人が、気づいてくれてよかった、マジで。そう、そのまま来られてる可能性あった。いや、こっちが悪く、向こうが悪くなくてもね、向こうに害を与えたこともあるから。そうだね。いや、本当だ、まずそれが何より良かったのと、うん、ちょっと冷静に対処できてよかったかなっていうことが起こりましたっていう。いや、怖っ。いや、マジで。で、その後に、ちゃんと、あの、運転手さんに、まあまあ大丈夫ですみたいな、ここからゆっくりで大丈夫ですからねっつって声が消して、そう、まあこんなこともありますよねって言ってたんだけど、俺後ろで思ったもんね。ねえよ。ないよ。ないよ。ねえ。ないない。いや、でもそうでも言わないと。そう言わないと。まあでもね、やっぱね、うん、その後もメンタルやらせたりやられてたね。そう。いや、なんかもう動転してちゃってたから、まあ俺らもお客さんっていう立場だけど、まあそうだね、遠くに行ってくださいっていうことを、まあ、お願いしてる側だから、うん、まあそうだね、責めれないけど、さすがにちょっと、それはやばいよ。ちょっと死ぬかと思ったっていう話。まあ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 、いや、よかった。だから逆乗ってたら、お前ら死んでたから。いや、ある、全然ある。いや、そうだ。お前、ダホが俺たちの車に乗ってたり、もしくはダホが助手席じゃなくて、後部座席乗ってても、もうダメだったかもしれない。いや、怖かったね。逆走の映像とかってさ、よくなんかね、映像とか見たことあったけど、あ、あるね。いや、いざあの場にいると、超怖いね、うん。そう。あのライト迫ってくんの。いや、マジ怖かった。うわ、もう、ゾワッとするわ。いや、だって自分が運転
転してないからどうしようもないわけじゃん。しかも両車線なんかすげえいっぱい来てたもん。そうマジで一回覚悟したわ。話聞いてるだけでちょっとゾクッとくるわ。世界一冷静だったよ俺。ああそうだね、冷静だったね本当に、うん、今日だけは褒めて。いや本当にいやマジでお前命救ってる、ね、その後にまあ大丈夫ですよ大丈夫ですよみたいな感じで、まあ俺らもまあちょっとさすがにさ、うん、やっぱと思ったのよ。まあぶっちゃけ降りて新しくタクシー拾おうと思ったもん俺、うん、そのくらい怖かった、うん、めっちゃ怖かった、うん、普段通りとりあえず一回俺らもねなんかずっとだんまりしてるとそれはそれで運転手さんもさそうなんか ねプレッシャーになってやりづらいかもしれないから、ね、空気作りしてたもんね。まあまあもうとりあえず喋ろうと思って喋り直したんだよ、うん、でまあ普段通りの会話しようと思った時に運転手さんが口開いたの、うん、何言うのかなと思った。いや危ない、テレビ乗っちゃうとこだったよって言われた瞬間俺久しぶりに向かってきたもんね。俺それ多分たまたま撮ってたんだよ。ああそうだよね。ちょっと終わって俺もちょっと一回落ち着けなかったから自分でインカメで撮ってたのよ、うん、俺らってなんか動画回ると落ち着けるから、あまあそれはそういうのもあってちょっと一回自分で回そうっつって、うん、カランプリ冷静になろうみたいなね。そうよいしょよかったひとまずよかった。テレビ乗っちゃうとこだった初めてだよ。すいません。初めてすいません、僕もいけない口出しちゃって。いえいえいえ、よかったよかった、うん、何もなくてよかったですね。お互いに、うん、まあ、ナビ分かりづらいっすよね、うん、全然分かんなかったら案内するんで。すいません。あとまあテレビ乗っちゃうとこだった場合俺ら見れてるか分からんしな。そうだね、全然死んでたよ。死んでたね。やっぱ後ろにもね 2,3 台いたもんね。いたそのまま多分一気に行くから巻き込んじゃうわな。マジで危なかった確かに。終わった後の最後のテレビ乗っちゃうとこだったよって笑われた時だけは、うん、俺久しぶりにちょっとムカッとなってしまった。いやそれはね、すまないけど、うん、いや本当はすっげえ疲れてたのよ撮影で。まあそうね、めっちゃ疲れてたでしたから。そうで寝て帰ろうかなと思ってたんだけど、うん、なんかやばいと思ってたから、なんかあるかもしんないと思ってたのよ。そう逆車線に加速していったからね。本当に生半可なスピードじゃなかった。そうアクセル踏んじゃうんだね。ま、うん、あでも正面やっぱあなんだね、正面にやっぱ車来てても、もう緊張でどうにもなんねえんだ。固まっちゃってた。うん、いやなんかもうわけわかんなくなってたもん ね教習所の教官みたいだった。ああそう、ね、本当にそんな感じだった、うん、助手席ってこういうことなんだな。そう基本自社で移動してるからさ。そうだね、こういうパターンあんまりなかったんだけど、うん、無事でよかったわ本当。でも帰ってくる途中にこんな話もできないじゃん運転手さんもさ。一応まあそう引き続き頑張ってくれていたから、うん、車内ではさすがにプレッシャーになっちゃうから。そうタクシー移動もちょこちょこ多かったわけで俺は。そうだね、そう、うん、やっぱちょっと忙しい時はさ、うん、どうしてもやっぱ、うん、そうだね、体力とかもいろいろあるし、あるからね、いろんなタクシーには乗ったことあるじゃん。そうね、いろんなのあるけど、ある、ね、今回ダントツで怖かったね。生きてる生きてる、ね、いやほらほらほら、ありがとう、生きてるよお前、生きてるよ、実感を得たね。動画で冷静になれてる逆に。いや教習所だマジで超教習所。お前マジ教官になれるわ。教官になれる、なれる超教習所。どうした笑い事じゃねえよ。俺らちょっと笑い事みたいな感じで紹介させてください。これを教習所の漢字の意味が違うんだよね。もういきなり襲ってきてんの。教習所だったんだよ。ああいう状況テンパるタイプだと思ったけど冷静だった。冷静だったね。よかったよかった。冷静でよかったよ。おお味わいたくないです。みんな生きててよかった、うん、運転手さんも含めて生きてよかったよ。明日も撮影なんで。はいそうね。じゃあ明日タクシー行きましょう。何も言わん。動画見てくれてありがとう。セカンドリー、ツイッター、インスタグラム、他にもいろいろやってます。チャンネル登録よろしく。せーの、アデュー。オッケー。